どうもグリズンです。それでは今回もスパイダーマンの方やっていきたいと思います。綺麗ですね。すごいこのビル、真上からじゃわからないですよね。見てみましょうか。はい、これじゃわかんないか、真下だとね。多分見覚えある方いるんじゃないでしょうか。はい、見えますか。こんなこともできちゃうんです、スパイダーマンなら。じゃあ早速ね、目的地へと。捜査員1名、麻薬取引に対処せよ。おなじみエンパイアステート、ニューヨーク最高。それじゃチーズっと。はい、これで撮影と。よし、オッケー。マップが調整されたはず。ビューグルやめてから写真撮ってなかったな。大好きだったのに。ランドマーク見かけたらガンガン撮ろっと。はい、だんだん増えてきましたね。あ、そうで、タワーもね、開放し全部しました。一応ね、こんな感じになります。で、今ね、このビルの写真、ランドマーク、ここで撮影とかをすることによって、まあその建物に対してのね、まあちょっと行ってみようか。はい、あそこに一つあるんで。うん、リーさんだ。もしもし、ピーター、リーさん、マーティンだ。メインのパーティーの支度にもう少しかかりそうだと伝えたくてね。ケーキの配達が渋滞で遅れてるんだよ。わかりました。準備が終わったら僕も向かいます。わかった、また後で。はい、それじゃ時間潰すか。街の様子をチェック。あ、ちょうどいいですね。じゃあそこ行ってみましょうか。確かね、説明もしてくれたような気がするんですよね。で、ここで撮影をすると、確かこれも見れたような気がするんだけど、見れなかったかな。コレクション、違うか。あ、これ見れないのか。まあ、ここにもあるんですけど、撮影場所が。こうやってやった時に撮影 OK とかね、出てくるんですよね。中心からずれてますとか、まあ、この緑色になれば、OK です。最高傑作、フラットアイアンビール。あ、なんか来たな。敵が来ましたね。たまにね、出てくるんですよね、敵が。おっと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 。みんながみんな僕のファンってわけじゃないよね。おっと。まあ、や、これでね、多分警察来ると思います、そのうち。ちゃんと来るんですよね。ごめんね。こういうのは来ないのかな。サブミッションだと来るんですけどね。やあ、ピーター、パーティーの準備ができたよ。オッケー、向かいます。はい、パーティーの準備ができたそうなので向かいたいと思います。 700m なんですぐでしょう。どうもマギンズさん、家賃の件だったら。パーカー君、これで3回目だ。最後通告だぞ、立ち退きの手続きを。あ、待って、今週末に給料が入ったら。営業終了時間までに全額支払わなければ金曜日に手続きを開始するからな。それじゃまた。最悪。そう、ヒーローってあんまりこうお金に困ってそうなイメージないじゃないですか。ただね、スパイダーマンは結構、カバンどこに置いたんだっけ、貧乏なんです。映画でもね、よく描かれますけど、まあ、その年代にもよるんですけどね。高校生だったらね、
当然そんなお金も持ってないし、で確かアメイジングスパイダーマンだともう高校生ではなかったような気がしますね。多分大学生だったかな、間違ってたらごめんなさい。はい、ここに、ピーターの着替えがあるんで着替えたいと思います。リーさんはキッチンで準備をしてるはず。そこの壁にかかってるのが多分ね、スパイダーマンのスタッフたちじゃないかなと思います。有名な方、この一番上の人が一番トップの方でしょうかね。僕はよく分かりませんけど。よ、ピーター。どうも、ゲーム中？どっちが勝つと思う？俺だよ。あんたボケたんじゃないの？ピーター、私の勝ちだよ。ポイントは楽しむってとこだろ。こいつ任すの、楽しんでるとこ。あい、寝ぼけたこと言ってんじゃねえぞ。お前もやるか？ピーナッツかけてた。残念だけど、僕は遠慮しとく。楽しんで。よー、ピーター。元気か？元気してた？無視。いましたね。あの、リーさん、遅れてすみません。時間通りだよ。準備が終わるまで彼女の気をそらしておいて。任せて。おばさん、元気にしてた？ピーター、突然どうしたの？手伝う？助かるわ。ああ、確か重い荷物が。ダメ、待って。いや、つまりその、後で手伝う。実はその、今日はちょっと話があって。あら、そうなの？ん？そのピーター、様子が変よ。お金がいるの？いや、まあ家賃は滞納してるけど。でもそうじゃないんだ、平気だよ。また恋の悩みね。そんな、まさか。 MJ のことは本当に残念だと思うわ。いい子だしね。だよね。でもきっと子供も可愛かったはず。ちょっと、なあピーター、何なの？ほら、話して。おばさんのおかげで僕は大学を卒業できただろう。見返りも求めず、おばさんは必死に働いてきた。みんながおばさんみたいだったらなって。その通り。5年前、君はここにやってきた。人助けをする私に感銘を受けたと言ってね。君のおかげでここまで来られた。今までありがとう、メイ。そしてこれからもよろしく。今日はありがとうございました。大したことはしてないよ。いつも言われるんです、一人を救えばみんなが救われる。彼女に市長を説教してもらうといいかもな。あ、行かないと。あの、パーティーありがとうございました。本当に感謝してます。ユリからの留守電だ。外で聞こう。急ぎましょう。おばさんはあれですよね、アメイジングだと確か病院でお仕事をされてるんですよね。一番最初の三部作の時は確かお仕事してるとかそういうのは特にね、なかったんですよね。そういうシーンが
実際仕事はしてたと思うんですけど。ユリから留守電だ。どうも、フィスクの私物を扱ってるオークション会場で警報が作動したの。見てきてくれる？こっそりね、大事にはしたくないから。フィスクの私物セールか、面白そう。キングピンのお宝拝見しちゃおっと。はい、じゃあ行きましょうか。最初ね、フィスクと戦った場所、結構ね、なんだろう、ワーテイストな感じでね、鎧とか飾ってあったりして、だから日本好きなんでしょうね。これから向かう場所もね、そんな感じの場所なんですが、あれですね、夜は夜でまたいい雰囲気ですよね。パーティーの途中で帰っちゃった。ああ、ラボに用事があってごめん。謝らないでちょうだい。あの時あなたが言ってくれた言葉とっても嬉しかったわ。自分がいいおばさんかいつも不安です。何言ってるの。親もベンおじさんも亡くなったけど、おばさんがいてくれたからこそ僕はここまで来られたんだ。私もあなたがいてくれてよかった。それだけは伝えておきたくて。おばさん、なんて言えばいいか。ああ、悪いけど、リーさんを手伝ってあげなきゃ。切るわね。それじゃ、ピーター、愛してるわ。僕も。もう着きますね。全部隊へ、暴行事件発生中との通報あり。コロンビア大学の近辺に出動を願う。そろそろ我慢の限界だ。ファイルは一体どこにある。他にも人がいるの。きっと持ってったのよ。あの仮面何者だ。ここには俺たちしかいない。ファイルを見つけなきゃ命はないぞ。まずいな、バレたら彼女が危険だ。こっそり倒さないと。ユリ、警報は本物だったよ。仮面の男たちと人質一人、強盗事件ってとこだね。了解、部隊をそっちに送る。それまで事態が悪化しないように頼むわよ。やってみる。いや、ステルスは楽しいですよね。バレないようにやるぞ。気づかれたらまずい。これで、はい。听见有声音。上から吊るされてると気持ちよさそう。うん？どこだ？こっちか。こいつを上に吊るして。うわ、危ない。こっそりやりましょう。静かにしててよ。あそこですね。誰か来る。来た。一人だけ？一人だけですね。よし。急がないと、怪我人が出る前にね。中国語を喋ってますね。二人いる。有開了。危険。
危険アイコンが表示されている敵の攻撃すると近くの敵に気づかれてしまう。なので、まあ、さっきと同じような感じでね、これで、あれ？あ、これをいいんだよね。これでこれ、はい。で、安全って表示されたらやっつける。よし。あれなんだろう。これってもしかして。動くな。あのさ、動くなって言われるたび守ってたら。ピーター、元気？MJ、ここで何してるの？そっちと同じ、仕事よ。というか、だった。あ、そういえば、これ君のだろ。うん、ありがとう。で、ロビーに不法侵入の記事書けって言われた？まあ、ロビーはここにいること知らないし、ちょっと前までは不法侵入じゃなかった。え？つまりね。どちら様？どうも、メリー・ジェーン・ワトソンです。フィスクの件で取材を。クレイグとは明日の約束だけど。私、せっかちなタイプで。私は違うわ。明日来てちょうだい。ああ、はい、すみません。ああ、クレイグ。うん、ごめん。ただ表紙は変えないとダメになるかも。わかんない。あ、表現派の作品とかは？やっぱり今日やってもいいわよ。本当に？もちろん、善は急げよ。ありがとう。クレイグ、やっぱり平気そう。始めましょう。自動車です。英語は一応して。 MJ、 品物をよく見ておいてちょうだいね。準備ができたら爆蔵のところに来て。はい、爆蔵。初めてピーターがフィスクと戦った時、これで切り刻まれたんだっけ。そうなんだ。私のピーターがうちの庭で倒れてて、パパの車で救急病院に連れてったんだよね。それ以来、看護師 MJ 大活躍なんだね。そう、あの映画のね、スパイダーマン3部作だと MJ はね、隣に住んでるんですよね。隣に住んでる幼馴染なんです。フィスクが芸術品の違法輸入始めた時のことを覚えてる。追跡されないように港を買って、私のパパみたいな古株をクビにして、あいつは逮捕されたってパパに教えてあげたいな。でね、こういうふうにいろいろ調べると喋ってくれます。そうで、アメージングスパイダーマンだと MJ は出てこないんですよね。ホームカミングだとね、出てくるんですけど、でも今までとはね、全然キャラ的に違うタイプの MJ ですね。この絵、ついつい見入っちゃう。二人の間の緊張感が圧倒的。はい、じゃあ先を急ぎましょう。準備ができたら教えて。わかりました。この傑作から始めましょう。一点物の柿右衛門のバクよ。わあ、綺麗。見船ですか？そうよ。フィスクさんはとても趣味がいいの。彼とは逮捕前からのお知り合いですか？まあ、仕事上はね。販売のお手伝いよ。先に行きましょう。
ここにあるのは伝統的なたらし込みのにじみ技法を使った極上の一品よ。この匂い素晴らしいですね。これがフィスクのお気に入りだったんだ。すごくフィスクっぽい。相対性を好んでたわ。静かな想像の中に破壊の叫び声が聞こえるって。取り扱った品物の中に非正規のものもあったんですか？いえ、まさか。あるわけないでしょ、私が知る限りは。このお茶会用の鉄瓶の複雑な細工を見て。検察局の友人がフィスクは美術品販売を利用して盗品を売ってるって。私がそんなこと知っているわけないでしょ。ですよね。ただその彼も逮捕されたし、何かおかしなことに気づいてたなら。悪いけど実はもう時間がないの。今のうちに表紙用の写真を撮りましょう。あなたの取材をするってさっきの友人に話したら、名前に聞き覚えがあるって言ってて。とにかく写真を。そこに立ってもう全然違う質問ばっかりしてるから怪しまれちゃうよね。本当に何も言いたいことはないんですか？ほら、オフレコでいいから、フィスクの活動について。あなたの読者はそんなことに興味ないでしょ。もう待ってて。うわ、待って、あれって。写真撮らないと。なんであれが。よし、クレイグ、かけ直すわ。ごめんなさい、今日はもうおしまいにしましょう。あのトイレを借りてもいいですか？ええ、ついてきて。ありがとう。ここ本当に素敵な場所ですね。ええ、あなたは見納めになるけど、角を曲がったところよ。最後なんか言われちゃいました。すぐ戻ります。はい、じゃあ行きましょうか。ああ、クレイグ、ちょうどよかった。あなたがよこした記者、約束してた宣伝用の記事書くつもりないみたいで。いいえ、ここにいるわ。なんとかして奥の部屋に行かないと。あの像が予想通りのものなら、特ダネになること間違いなしだもん。彼の予定が変わっ…そう、敵にね、警戒されたりとか、あとバレると、赤のびっくりマークが表示されます。静かに。あなたの記者じゃないなら一体誰なの？おっとっとっと、危ない危ない。今この会場にいるのよ。これでも行けるんじゃないか。行けましたね。あなたに解決できるとは思えないけど。行ける。今はとにかく潜入調査中の記者を逮捕してもらうのが先でしょ。あなたに落とし前つけてもらうのはその後よ、クレイグ。まずい、怒ってる。いけるでしょ。もちろん今のは脅しよ。ピーターから聞いたことがある。ここに証拠を隠してたって。押収されなかったんだ。この像を開けられるんだっけ？どうやって。はい、ということで、じゃあヒントをね、探していきましょうか。ここに後ろに仁王像がある。でも何か違う？はい、この写真を見るとね、違いがわかります。右腕がね、こっちだと下がってるんですけど、この写真だとね、上がってますね。像は動かせる。代表的なポーズは秘めた力。口を閉じて左腕を下ろし、右の手のひらは正面に。うん、だそうです。でこちらを見ると、うん、何かを持ってるみたい。はい、手に何かね、持ってます。でここに5つのアイテムがあります。これはまだ使えないのか。まずもしかしてパーツが動くのかも。この手を上げる。そしてこっちを下げる。
シュワとジル。手が開きましたね。あともう少し。でも何か足りないみたい。でこの中からアイテムを前に見たことがある。選びます。さっき絵にね映ってたアイテム。確かこれだったかな。はめてみましょう。当たり。ノーマン・オズボーン。これは何？デビルズ・ブレス？一体何の？あ、何？すみません、ちょっと、あなたここで何を？まずい。ゾウ、どこで？そこに。把文件找出来。出口に向かってたらあなたがいて。殺されてたかもしれないだろ。自分こそさっきやられそうだったでしょ。聞いて、誰だか知らないけど狙いはこのファイル。でもあんなにたくさんいたら脱出できそうにない。よし、オッケー。じゃあ、あそこに隠れて、僕が悪者片付けたら君は逃げるんだよ。分かった。会えてよかった。ああ、だね。こんな形の再会は予想外だけど。笑える。私は予想してたよ。MJ、香水変えた？こら、集中しろ、集中。そう、以前ですね、まあピーターがねスパイダーマンであることを誰も知らないと言ってましたが、 MJ は知ってました。じゃあ片付けていきましょう。ピーター、正面付近に隠れた。合図をくれたら脱出する。オーケー。でもあのファイルは、なんであいつらそんなに欲しがってるの？デビルズ・ブレスって呼ばれるもののメモ。フィスクはその研究所の建設を請け負ってたみたい。それが何なのかわからないけど、フィスクが怖がってるパンドラの箱だって言ってね。あのフィスクが？君とファイルを脱出させなきゃ。待って。あ、こっちにもいたのか。よし、いいぞ。で、あとこっちにも一人いますね。さあ、おいで。よし、オッケー。よし、片付いた。そうね、どうしようかな。こっちにいるやつだね。これで全員。あれ、MJ、まずい。MJ が見つかってしまいました。やめて。やめろ。隠れて。人質を取るなんてお前ら卑怯だぞ。うわ、あんたたちなんで手が光ってるわけ？もしかしてお化け？
お化けは初めてかも。ほら、亡霊とは戦ったけど、でも厳密には亡霊はお化けじゃないでしょ。お化けは亡霊だが、全ての亡霊がお化けではない。わかる？そう、この敵はね、特殊な武器を持ってるんですよね。ビリビリあ、また来ましたね。あ、間違えちゃったいい汗かいた。うん、古そうだな。あの人に聞けばどこのものかわかるかも。それはまた後。クレイグと話した。あなたヘリテージアーツの記者どころか職員ですらないわね。そんなこと言いました？どうも、デイリービューグルのワトソンです。あなた、絶対にここで見たことは記事にしないでちょうだい。教えてください。盗まれたファイルは一体何のファイル？そう、何のこと？このオークションでフィスクがこれまで売ってきた盗品については。お宅の編集長に弁護士から連絡させる。ミクこの半年のことは帳消しで。ここいつからイタリアンになったの？わかんない。でもフライドポテトは今も健在。よかった、町一番だもんね。仕事はうまくいってるの？うん、まあ。たった今、今夜のふざけた行動のことでロビーからメールで叱られた。明日法務部から呼び出したって。何度目だろう。ああ、記事を読めば分かってもらえるさ。昇進間違いなし。で、仮面の男たちどう思う？ただの強盗だろ、どう思う？うん、それだけじゃない気がする。事件の話はやめよう。それで自分はどうなの？ほら、昇進はした？まだだよ。でも大成功まであと一歩なんだ。オーズコープならすぐ雇ってもらえる。ハリーに電話をすれば。分かってる。でも博士の研究で大勢が救われる。あそこが僕のいるべき場所なんだよ。あっちの仕事より大事なことなんだ。前はそんなこと言わなかった。この半年いろいろあったんだ。どうしてここに呼び出したの？ほら、友達は夕飯一緒に食べるだろ。友達？私たちが？なれないかな、君さえよければだけどさ重荷になるんじゃなかった？そうかもしれないけど、その荷物にはいいことだってたくさん詰まってるんだ。例えばお金に、鍵に、リップクリームも。どうして別れたんだっけ？それって引っ掛け問題？いいタイミング。また話せる。行って。お気に入りのカップルが、あ、いやいや、カップルがよりを戻してくれて本当に嬉しい。出ました。マーベルの神様ですね。いや、僕だよ。
3番街のパトカーの行き先は。ハーマン・シュルツがまた何かしでかしたみたい。ショッカーか、仮釈放中だよね。そうよ、まんまとやられた。平気だよ、ハーマンは可愛い方さ。夜にはライターズに送り返すよ。路上パフォーマーも上達してるな。仮面姿の悪人から元カノ救って一緒にディナー食べて、しかも今度は衝撃波打って強盗するイカれた悪党を捕まえに行くのか。ほんと死ぬほどありふれた生活だよね。はい、ということでですね、今回この辺にしようかなと思います。少しずつですけどね、ストーリーは進んできましたね。これからねどうなっていくのか、あ、ピーター、博士だ。大した用事じゃないんだが、あれは研究所に置きっぱなしか。友達に作った道具だ。私は構わないが、女性委員会に見られたらまずい。大丈夫、ちゃんと片付けておきましたから。僕の友達も感謝しているはず。彼のこと好きじゃない人もいるし。あのジェームソンのラジオ番組か。おいおい、この世界で偉業を成し遂げるにはあんないじめっ子を気にかけちゃダメだ。覚えておけよ。名言ですね、博士。それじゃ。はい、ということでお疲れ様でした。はい、またよかったら見てください。バイバイ。